サンドです。どうもです。今ね、腹巻き帽子編んでる。あのね、マルティナさんのレリーフ編み、前回はなんだっけ、ロングアームウォーマー、これ編んでたんだけど、出来上がりました。いい感じ。ちょっと派手かなって思ったけど、いい感じ。ちょっと立ったり座ったりしてる。今ね、夜でね、ちょっとライトとかね、電気つけてるんだけど、若干暗いかなーみたいな。いい感じじゃない？ちょっとお気に入りになっちゃった、これ。これ、使う。また編みたいなって思った。これね、持ち運んでね、外出先でも編みやすくてよかった。ね、かわいいし、もっと編みで。もっと編みでとか言いながら。で、それで、レリーフ編み、調子づいて、腹巻き帽子編んでます。あのね、前回さ、KFS の、毛糸、二つ買ったよっていうのを見せたんだけど、それ、編む前に練習してだったの。だってね、もったいなくて。なんかね、まだあのまま、玉のままにしておきたいって思っちゃってね。まだね、使ってないの。あれはね、飾ってる。うん、ちょっともうちょっとめでてから、ね、使おうと思う。でね、こっちは、この、あれ？なんだろう？なんだろうな。こっちはね、このシャーフパーティーだっけが、シャーフパーティーっていう、これもね、福袋に入ってだったやつ。靴下もショートソックスとか編んで残ってたやつ。なんか色数少ない方が、あの入ってる色が少ない方が練習になるかなって思ってね、やって、ピンクとね、緑色の部分をなんかちょっとなんとなく本に載ってたのだけじゃなくてうまく花にしたいなと思ってやったら、ちょっとくどい感じになっちゃったんだけど、お花っぽいね。これね、こうこのまま平面で見るとね、なんかくどいなって感じだけど、これね、きっと首とかに巻くとチラチラチラってね、チラって見えて可愛いと思うって思いながら編んでる。でね、もうちょっと長かったらよかったんだけど、糸足りなかったから、次どの糸使おうかなって思った時に似合いそうな糸がなかったのよ。でも、いや、じゃあこれかなって言って、このなんかこうイリュージョンだっけかな、これもね、セットで、このやつと一緒にね、なんかセットで買ったんだけど、男の子っぽい色だなーって、男の人みたいな色でしょ。でもこれをなんとか可愛い感じにできないかなっていうので工夫してたの。これもね、これぐらい編んでからほどいだ、ゆうべほどいでまだやってここまで来た。お花模様みたいなのを散りばめてますが、見えるかな、見えねえかな。これ緑とか入ってたらもうちょっともっと可愛いんだけど、ちょっと今ね、夜だからライトつけてて、ちょっと反射する、微妙かな、大丈夫かな。こんな感じでね、編んでだった。かわいいのよ。いや、私はお気に入り。自分の中ではいいなって思って編んでるよ。いや、本当にね、あっちの買ったやつでは見れんなって思ったんだけど、やっぱね、やっと買ったからさ、ねえ、やっと買ったから、ちょっと持っておきたいな、飾っておきたいな、みたいなね。すぐ使えなかった。いや、残ってる毛糸、あの中途半端なのとかもね、まだあるから、そっちもね、あの、去年のね、去年じゃね、今年一番のね、福袋で買ったやつだから、ある程度消費して、次ね、また福袋さ、福袋っていうの？うん。買えるようにね、消費しておこうかなー、みたいな。ね、思ったりしてね、まだ残ってる分、どうしようってなってる。
どうしようってね、その困ってるのかじゃなくて、組み合わせね、難しくてさ、在庫同士で組み合わせるのが、可愛いなって思ったのを直感的に選んだりして買ってだったし、どれどれ合わせるのかっていうのはあんま考えないで買っちゃってだったのよ。ちょっと今、暑いんで、扇風機、こっち向けよう。いやいやいや、エアコンはね、つけてんの。なんかお風呂上がり、夜に撮ってんだけど、今ね、あれ、なんだったっけ、水分補給しなきゃって思ってね、なんか旦那さんがもらってきてだった、だからだっけか、ね、水分補給のやつ。普段さ、お水とかしか飲まないのに、そのだからだかってね、飲んだのね。もらってきたやつ、冷蔵庫に冷えてるから飲んでいいぞって言われたから、よし、飲んでみっかと思ってね。飲んだらさ、汗すっごい出てくる。巡りが良くなったってことかな。はい。うん。なんかわかんないけどね、すごい汗だく。そんな今暑いって思わないのに。首とかにまで汗かいてんだけど、せっかくお風呂入ってきたのにさ、ちょっとどうしてくれんのよとかって思いながら今。久しぶりに撮影してから緊張してんのがね、つって。あ、ちょっと、あ、ごめん。絆創膏貼るの忘れちゃった。私、腕、あ、やっぱ大丈夫かな？ちょっとカサカサしてっけどごめんね。見たくない人見ないようにして。この間言ってだったイボのところ、なんかね、乾燥してきた感じで、もしかして治るんじゃないかなっていう兆候が見えてきてる。ね、ナスのヘタ。ナスのヘタの話したでしょ？で、私もね、ちょっと、あの時何気なく喋っちゃって、何の根拠もなく、ただ、おじちゃんに言われたよっていう話でしたんだけど、調べてみた。ググったよっていう人だったから、私もググってみたら、意外と昔から言われてて気分じゃんみたいな。何の話って、あ、イボができてて、イボにナスのヘタが効くよっていう昔、そういう話聞いたことあるよ、やったことあるよっていう話したやつね。うん、今ね、突然ここから見た人とか何の話ってなるが、何が、まあいいや。ちょっと影になってる？ね。わあ、なんかさ、いつも場外に行っちゃってるでしょ？ごめんね。ほんと。何の話しようと思ったんだっけかな。見てってやろうと思ってたの、なんかあった気がするの。なんだっけ？なんかメモしてだったような気がするんだけど。ああ、今ね、それが、これと並行して違うのもちょっと編んでる。ショールも編んでる。靴下は今編んでないんだ。靴下は編まないで、アームか、そのね、ロングアームウォーマーだかっていうのを、もう一枚編みたいなと思って、まだ今、この腹巻き帽子にね、着手してるから編んでない。で、ショールは、編もうかなーってちょっと考えたりなんかしてるところ。みんなはどうかな？口が悪い。みんなはどうかな？ちょっと本当に暑くてさ、考えられない。うちのね、あたり35度とかあったんだけど、もうちょっとで9月になるっていうのに、で、夜もね、全然気温落ちないから暑くてさ、なんかもう本当、信じられない。こんなことなかったよね、今まで。こんなに、ずっと気温が高いなんてなかったし、何ヶ月予報とかみたいなのでね、11月まで、平年よりも気温高め、みたいな予報出ててね、もうショックだった。暑いの？みたいなね。確かにね、雪踏んないんだったら、ちょっと暑くてもいいかな。雪かききついからさ、雪いっぱい降るとね、辛いもん。ああね。ああ、でも暑いのも辛いしなーとかって思いながら。ねえ。みんなのところも暑いんじゃねえかなーとかって思ってるよ。見物すんのにね、ちょっと気分乗らなかったりするよね、正直言ってさ。私は、
今ね、たまたまほらこの間糸戸が買って本も買ってやる気満々になってるから編んでるけど、結構ね、もうちょっと毛糸触りたくないなっていう人いるんじゃないかなって思うね。え、まあそういうのもありだよね、しょうがない。そう思いながらね、私はこうちょっと記録を残しつつ喋りつつ、お盆にね、結構子供たちと喋ったりなんかしたから、なんつうんだろうな、旦那さん以外の人と、あ、久しぶりに喋ったわみたいな感じだったんだけどね、え、ほんと引きこもりだからさ、引きこもりって言えばね、うちのね、地域の広報みたいなのにね、引きこもり解消、なんか解消しましょうみたいなね、イベントやりますとかってね、書いてあってさ、びっくりした。引きこもりを、ね、なんとか引きこもり脱却のために、イベントやります、来てくださいって書いてあったのね。そういうのにね、行く気あったら、引きこもってねえんだわ、とかってね思いながら、バカにしてんのが引きこもりを、って思った。やりたくて、私、引きこもりかな？いや、ちょっと、引きこもりってどういう定義なのかわかんない。ね、本当に、もう誰にも会いたくないとかさ。で、絶対家から出ないっていう人だかな？引きこもり。じゃあ私まだ引きこもりってほどじゃないかもしれないんだけど、もしもね、本当に家から出たくない、絶対出ねえぞっていう引きこもりがいたとして、その人たちにね、イベント開催するからおいでーなんつってね、ゲームとか用意してるよ、おいでーみたいなね、引きこもりの人が集まるためのスペース確保してますみたいなのね、あったの。舐めてるよね。ねえ、分かってねえよなーって。そういうとこに参加する人はね、引きこもってねえのよ。参加したくないの。ね、そんなとこに行きたくないから、こもってんの。好きなことやってんの。って、すごいね。あ、これだ。これを言おうと思ってたんだ。思ったよ、私。ほんとね。そういうイベント動画考える人を、まあね、大変だとは思うんだけど、ね、引きこもりの気持ち分かってない。引きこもりの人、来て、集まるところをね、提供するから、私たち相手してあげるから、おいでって言ってんの。ふざけてんなぁと思ったわ。ね、相手してあげるよ、みたいな。私たちがいるよ、みたいなこと言ってんの。私たちがね、親身になって引きこもりのあなたたちの相手してあげるからおいでって書いてんだと思う。ひねぐれてからそういうふうに思った。そんなに絶対行くもんかって思うね。お金もらってもいいでくねえわ。いや、お金もらうんだったら行くかもしんね。あー、やばいやばい。すぐね、ぐらっと来るかも。金額にもよるな、だって。私、ほんとね、もし家の近くに、ちょっと出れば見えるっていうところに有名人とか来てだったとしても、よっぽど好きな芸能人じゃない限り見に行かないと思うもん。誰だったら見に行くかな。私ね、ちょっとそう昔からみんな、あ、前も言ったことあったと思うんだけどね、みんなはこう、私学生の頃とかね、みんなアイドルとか結構好きだったわけ。アイドルに夢中みたいな時あったんだけど、私ね、やっぱちょっとね、アイドルとかに疎くてさ、その代わり、その頃ね、学生の時ハマってたって、学生の時ハマってたのがね、加藤豪とかさ、加藤豪ってわかる？大岡越前。みんな知らねえかな。時代劇でね、ちょんまげが似合って、素敵な、大ファンだったの。ね、それの、
ね、それから、あの、真田広之のがファンになって、次渡辺謙のファンになって、アイドルとかほんと全然わかんなくてさ、ちょっとね、みんなさ、ちょんまげになるね、ギャグやるような人たちばっかりで、私、多分ね、ちょんまげが好きなんだと思う。曲げが似合う人。変でしょ？あのね、ちょっと、あの、分かち合えなかったったもん。学生の頃。大人になってからかな、渡辺謙杜が。あ、さ、みんなさ、ね、ちょっと恥ずかしいね、今、そんなこと言って。今は全然ファンじゃない、ファンじゃないっつうか。あんまりそういうの考えたことない。あの子かわいいねーとかさ、ジャニーズとかも全然誰が誰だかわかんない。あーと、有名な人たちとかはわかるけど、今はもう全然わかんないし、やばい、なんか大変なことになってんなーとかって思いながら見てるからね。ねえ、みんな詳しかったりするのかな。好きな人好きだもんね。いろんなアイドル。ねえ、私ほんとわかんなくてさ、見分けつかなかったりなんかするからね。覚えれない。なんかね、ちょっとね、マニアックだねっていうかさ、なんか、あ、そうそう。だって、私ね、中学校の時ね、あ、ちょっとこれも恥ずかしいけど言っちゃうが、古谷一行好きだったからね。やばくない？今ね、今冷静に考えてたよ。ね。あの、自分の娘がね、あの、昔の古谷一行とかさ、好きなんて言ってだったら、結構心配する。で、おじさん、おっちゃん、おじさん好きなの？みたいなね。どうしよう。すごいさ、自分と同じ年ぐらいの、おっちゃん連れてきて、さあ、彼氏ですなんて言われたらどうしようとかって思うレベルで心配する。私ね、ちょっとそうだったんだよね、昔。だから若い人全然わかんなくてさ。いや、今は、そんな年上とかって言ったらさ、もうほんと、ね、すんごい、やばい年になっちゃうじゃん。全然考えたことないけど。昔、そんなのファンだった青春時代。みんなは、だるすぎだったんだろうな。どないすぎだったんだろうね。いや、いいよ、いいよ。大丈夫。それね、コメントで、恥ずかしいからね、書かなくても。どんな趣味をかね。私、誰々さんのファンでした、とかね。大丈夫。いやもうね、ほんと私ね、おかしいっていうか、え、誰それって言われる感じのね、ほんとね、古谷一行、ちょっと、やだ、何の話？ねえ、もう、そんな、ね、今ね、ちょっと恥ずかしい話しちゃったね。ちょっと、だからね、みんなさ、お友達とかさ、なんだっけ、あれ、アイドルとか載ってる雑誌とか買ってる時、私はね、全然そういうのなかったった。たまたま本屋さんにポスター動画貼ってやるやつくださいよ、つって。これって、あの、剥がしたらいらないんですかとかって聞くとね、いいよ、あげるよって言われてね、時代劇とかの、なんかポスターお。おねえ、いや、ちょっとな、こんな話さ。ねえ。需要ない。だって、いやー、参ったな。仕方ないよね。なんでそんなことになったんだろう。あ、あとね、あれ、あの人。あ、やっぱりやめとこう、こんなん。ほんと。
喋っちゃった私。そういえばさ、なんかこの間ね、旦那さんがね、百均行くべって言っててさ、なんでって開けばね、あの鬼ヤンマくんが欲しいって言っててさ、はぁ、鬼ヤンマくんって、何鬼ヤンマくんってって言ったらね、鬼ヤンマの形してるなんかキーホルダーなんだって。キーホルダーでって言ったらね、蚊に刺されないんだってそれ持ってるのって言うからさ、何って思ってね、検索したらね、本当に鬼ヤンマの形したキーホルダーで、ね、鬼ヤンマに捕食されちゃう虫がね、鬼ヤンマを見るで近寄ってこないとかっていうのがね、売ってるらしいとかって言ってね、買いに行こうって言われて探しに行ったけどなかったのね。で、実際さ、買ってさ、蚊とかにね、どれくらいの視力があるのかわかんないけど、鬼ヤンマだ、あそこに鬼ヤンマがいるってね、キーホルダーつけたとしてさ、あそこに鬼ヤンマいるから近づいちゃいけんって思うと思うとかってね、言ってだったの。なんかセリアにも売ってたのかな、なんかね、ダイソードセリアにあるとかって、鬼ヤンマくんとなんとかなんとかなんとか、ね、そういうでてね、じゃあ売ってなくてしましまがいいんじゃない、あ、黒と黄色のしましまだったらきっと着ぐんじゃないなんてね、なんだったっけ、あれ、スズメバチとかさ、黄色と黒の尻尾とかに反応して虫来ないんだったら、白と黒のなんかテープがなんか巻いて細長いやつつぐって吊るしとけばって言ってね、言ったんだけど、なんかググって見たっけば気がないらしいとかって書いてあってね、なんだよってなんだよって思ったよ。だって気具かもって言うからね、じゃあ探しに行くかつって、ついでに私は毛止めかななんて、私が欲しいけど、まだ出てなかったった。えっとね、鬼ヤンマくんも売ってなかった。まあ、それ、蚊もね、暑いからかな、あんまりいない気がするんだけど。ね、刺されてる？外に出ないからかな、暑すぎてさ、ちょっと庭戸がね、草ぼうぼうなのにね、何もやってない。暑くてもうダメだと思って言い訳にしてね、やってな い, いや無理だよ、具合悪くなっちゃうもん、こんなの時に一生懸命やったら。少しずつ毎日やればいいんじゃないって思うでしょ、やってない、ダメだダメだ、サボり癖しかついてない、涼しいところでね、うだうだしてる。喋りながら編んできて、何もやってなかったけど、あんまりね、このお花っぽいモチーフじゃなくてレリーフやると、くどくなっかなと思ってね。いや。やって編んでいく。なんか本当にさ、なんだったっけ、海流？海の中の海流が変わっちゃって、暑いのがね、うちの東北地方の方までね、来てるから、ずっと暑いとかっていうの聞いてね、ちょっと大変だなーって思ってたの。魚介類じゃないけど、漁業の人たちとかもさ、打撃受けそうだよね。いつも取れない魚取れるとかさ、いつも取れてる魚取れねえとかって、鮭取れんのかなーとかね、若干心配してた。やっぱ生態系変わったり、このまま。でもね、よくさ、二酸化炭素がとか、地球温暖化とか言うじゃない？ね、地球温暖化って言ったってさ、人の力でどうにもならないんじゃない？温室効果ガスとかさ、
ゆぐさ CO2？ え、ちょっと間違ってたらごめんね。今なんか無意識に喋ってんだけど、ね、そんなのでさ、本当に人間がさ、気象をコントロールできるって思ってんのかなって思うと、なんかもうちょっとさ、自然をなんかな自分たちの力でなんとかできるって思っているその心、なんかちょっとね、重りも甚だしいなって思う。しかもさ、あの日本にばっかり言ってくるじゃない、やれやれって、お金出せとかさ、取り組めとかって、ほんと不条理もいいところだなって思うわ。違うでしょって、日本に言うんじゃないでしょって言いたくなるよね、なんでもかんでもさ。そう、さっきのジャニーズのやつだってさ、なんか国連がどうのって、いやちょっとなんか愚痴になってるもうなんか来てさ、ちょっとどの団体か知らない、どの団体さんか知らないけどさ、日本に来てさ、はい、言ってくじゃない、いろんな国連の方から来ましたとかさ、あっちの方から来ました、人権がどうのっていう人たちとかさ、自分の国のことちゃんとやってから来いよって思うんだよね。何様って、えね、あるよね、そういう人いるよねほんとね、勘弁してよって思いながらね見てだった。別に私が怒ったところでね、何もなんないけどさ、はぁ、何言ってんだろうこの人って思いながらね、思うこと結構多かったりするよね、生きてるとさほんとね、ほんと、なんだったっけ、アフリカじゃねえしな、どうだっけ、どっかの国の人たちがさ、人権、なんか日本は人権意識が低いとか言って、はぁって思った。とかね。それ自分たちじゃないのとかね。ね、どのくじ言ってんのやーみたいな思ってだったよ。ねえ。なんか変な世の中だね。いや、つうか、本当にね、何の話って感じだね。うん、そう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 、あの文春法も気になってさ見てだったしね、編み物関係ねえ話まだやっちゃった。今ね、あの何だったっけ、ケース何だったっけ、ベルント・ケストラーさんのね、あの本もね持ってで、こう眺めてばっかりなんだ、模様編みはやってたんだけど、あのそろそろ引き返し編みとかさ、そういうのもチャレンジしてーなーと思ってね、出してきて、あの編んでみたくて、前に買ってたんだけど、あの難しそうだなーっていうのでチャレンジしてなかったんだけど、そろそろチャレンジすっかなーなんて、どの糸がいいかなーって思って編んでんのが、今ね100均の糸で編んでる。100均の糸でもなんかいい感じにできててさ、後でね、ほんとちょっとうまく編めそうだったらまだ見せよっかなみたいなまだねちょっとしか編んでないんだけど、もう良さそうな予感とかね思ってけど、どうしてもねやったことないこと編み方とかやると失敗しちゃって、何回かそっちもね編み直してんのさね。これをまず腹巻き帽子もちょいちょい編んで、一気に編まないでね、ちょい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 って楽しみながら編んで、もうその何だったっけ、引き返し編みのショールっていうかもうちょっと練習してるから、それもまだねこううまく一段落がついて見せれるなっていう時、動画撮ろうかなと思ってますだってね、ちょっと無意識にさ、ベラベラ今喋っちゃったけど、大丈夫かな、心配だわ、つうことでさ。まあ、ほんとね、暇な時に、あの、ね、見る程度で大丈夫だからいいんだ。
内容が何にもないんだけど、これもこれ、これも私っつうことで、まったねー。